Aha. Aha. Aha.
Aha.
Aha. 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 Aha.
Aha. Aha. Aha.
Aha. Aha. Aha. No. Aha. Aha. Aha.
Uh-huh. Uh-huh.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Aha. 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 Aha.本当に。でも今いろいろ事情も変わってきてるのでは。お前のその早口いつかスピード違反で捕まるぞ。
単なる勘なんですが、もしかして探しても無駄なのでは。お前の信仰はその程度なのか。落ち着け、深呼吸するんだ。勘ってのはな、確かに当たることもあるが、実にいい加減なものだ。勘が人を導き警護している。父親の暇な子供の私に導きを受け取らなと言って出かけた。とても偉大なものに招かれているのだと。父はセラフを持っていたのだ。しかし彼は計画の一部に過ぎなかった。彼の死も選ばれし者が導かれるための重要な定めだった。わかるか。信仰を持つんだ。勘などに投じるな。あれは必ず見つかる。そうでした。見つけてみせます。よろしい。ヘロス、お前レールはもう直したか。